はい、どうもチャスです。というわけで今回も8月のシンデレラ9の方やっていきたいと思います。というわけで今回はですね、UR 小麦使ってみた。はい、ということで今回はですね、こちらの UR 小麦、まあある程度、育成完了したので、ちょっと使用感レビュー的なことをねやっていこうと思います。8月のシンデレラ9。はい、ということで早速やっていこうと思うんですけれども、まずね、見てください、ルーちゃんが吹き飛ばされそうです。はい、これ危ないですね、非常に。これあのルーちゃんが髪の毛引っ張って、この小麦がいてってなって三振しちゃうっていうねシーンなんですけどはい、ですね、違いますね、すいません。はい、ということで、ちょっと見ていきましょう。はい、まずですね、ステータスから見ていこうと思うんですが、まず、その前にですね、信頼度見てください。信頼度、信頼ランク 6-3 という風になっております。微妙ですね、すいません。ですね、ここまでしか上げきれませんでした。はい、はい、ということで、まあそれを踏まえて、見てください。ということで、まずミート4701、パワー3968、走力5086で、守備が4097という風になっております。はい、ということでですね、まあ走力が5000いきましたよと。ハイヤ、ハイヤですね。うん、でミート4700あるで、パワーは4000ギリ届かなかった。うん、ちょっとこれが残念というか、うん、信頼ランク頑張って上げときゃよかったって思ってます。はい、すいませんね。はい、で、スキル、次ですね、スキル見ていこうと思うんですけど、こちらですね、満点もらっちゃおうということで、発動条件なしで自身のミートが超究極に上昇すると。いや、これマジ反則、マジで強い。うんパワーとか守備とかね、走力とか上げてくれないんですけど、ミートが超究極に上がるんで、これはね非常に優秀です。はい、でその他僕がつけてるのはこんな感じですね。まあ敵のエラー率を大幅に上昇させるっていうのをやったりとか、パワー超大幅に上げて守備上げるやつとか、ミート上昇して走力超抜群に上昇するっていうやつとかね、まあそういうのをつけてますと。でミート上げる系が結局多いですね。うん、っていう風になってます。で、ピンクスキルがね、あと余ってるのがピッチャー系しかなかったんで、1個だけね、このこれつけてます。高打者の極意っていうのをつけてまして、発動条件なしで自身のミート走力が少し上昇し、パワーがわずかに上昇するっていうのをつけてます。はい、っていう感じで、やっていこうかなと思います。で才能がこんな感じで、走力超抜群に上昇する。で5回以降自身の走力が超大幅に上昇し、守備が大幅に上昇すると。で、才能の方はね、結構ね走力上げる系が多いと思います。はい、っていう感じになってまして、であとシンデレラハーモニーも一応見とくと、打席時5回以降先日ミート重視を使用した時ですね、まあその、ランナーの数に応じて効果が変わりますよという風になってます。でランナーおらんとき、三振率めっちゃ下げる。で、敵の補給率下げる。で長打率も下げちゃうっていう感じですね。うん、なのでまあ単打狙えますよみたいな感じやね。で、ランナー1人おるときは三振率も結構下げて、で敵補給率もちょっと下げてくれて、でオペレーションコストを10回復できるという風になってます。で、ランナー2人以上の時だと三振率めっちゃ下げる。で敵補給率ちょっとだけ下げる。で長打率上げる。そしてムード値上昇という風になってますと。まあこれね強いと思います、僕結構。うん、この場面に応じてね、シンデレラハーモニーの能力が変わるっていうね、うん、なかなか強いですこれ。はい、はい、という感じになってますね。で、メモリアルリンク何つけてるかなんですけど、まあここ重要ですね。うん、でまずステータスタイプをとりあえずレベル4にしときました、両方。はい、で次スキルタイプなんですけど、小麦の方だけレベル5にしました、とりあえず。で、この小麦ちゃんごとつして、6にしてます。はい、ということでまずこういうスキルなんですけど、ファーストの時自身のパワーが超絶に上昇し、ミート走力が究極に上昇するっていうのを持ってますと。なのでまあここでもまたミート上げてくれるとめちゃくちゃミート上がりますよこれマジで。うん、でパワーもしっかりと補給してくれてますって感じですね。であとエースキラーの非奥義っていうのもあったんで、これもつけておきました。まあ、6回までなんですけど、ミートとパワーが抜群に上昇するっていうのを持ってますと。で、次こっち、泉田ですね。泉田の方はちょっとレベル4までしかいかなかったので、この泉田を気合でごとつしてレベル5に持っていきました。うん、でつけてるスキルがこれですね。こういうスキルじゃねえ、ひまわりスキルだ。はい、こちらですね、打席時敵全体の
球速、守備を超絶に減少させ、コントロールを超究極に減少させるというのを、持っております。はい、これね、もうこの泉田の、もうあのリーゼントを見た瞬間にね、これが発動しますから、まあこれつけてることによってね、相手の守備とかも減少させれるんで、さらにねヒットを出しやすくなるんじゃないかなと思います。でコントロールも超究極に減少させれるんで、まあ、フォアボールとかも狙って塁出て盗塁狙うとかね、で実質2塁だみたいな感じで狙うこともできるんで、まあ、なかなかいいんじゃないかなと思います。はい、っていう、スキルをつけております。で守備適性は、まあ、とりあえず別にいいかということで、育ててません。うん、なので、まあ、ここだけ何もつけてませんっていう感じですね。はい、とりあえず今回は小麦を1番に置いて使ってみようと思います。はい、でまあその他は別に気にしなくていいかな。うん、なんとなく僕がまとめただけなんで、うん、あんま気にしないでください。はい、そして、ベンチ枠なんですけど、とりあえずベンチバフ枠2選手おりまして、とりあえずマッキーですね。マッキーこちらがですね、5回までなんですけど、味方打者のミートが大幅に上昇し、三振率が減少するっていうのを持ってます。はい、で次岩木ちゃんですね。で岩木ちゃんはね結構知ってる人も多いと思いますけども、発動条件なしで味方全体のパワー度胸が上昇し、ミートが少し上昇するっていうのを持ってますという感じになってますね。うん、まあそんな感じかな。ああとあれか、こいつですね、ともっちのこれやね、友情の絆でも一応ミート抜群に上がるっていう感じですね。うん、なのでまあこの辺が小麦にバフかかってるよって感じでございます。はい、という条件のもと早速やっていこうと思います。あ、1個言うの忘れてた、小麦ちゃんですね、ちょっと調子悪くてですね、調子普通でございます。はい、絶好調で使いたかったんですが、ちょっと早めにね動画出したいなと思ったんで、うん、ちょっと調子普通で使わせていただきます。それでもね結構優秀だと思いますので、早速ねやっていこうと思います。8月のシンデレラナイン。はい、ということでね早速使っていこうと思います。とりあえずねリーグマッチ来てみました。リーグマッチで、プラチナの SSS プラス2の相手なんですけど、まあそれでもね使えるんじゃないかなと思うんで、ちょっとやってみたいと思います。はい、ということでやってきました。こんな感じになりますね。うん、ひまわりスキル2個発動して、固有スキル1個発動して、まあその他スキルも発動してるっていう状態で、ミート、まあ、あんだけ上げたら SSS プラスプラスいくよなみたいな感じですよね。で、パワーが A なんですけど、ここなんかデバフかかってるかな。なんかさっき僕が使った時はパワー S やったんですけど、うん、なんなんでしょうね。で、走力が S プラスプラスと、で、守備が S という感じになっておりますと。まあこれはヒット打てそうな感じですね。ちょっとやってみましょう。はい、はい、打ちましたいや打てるのよ。そう、本当にね1番小麦優秀です。これねシングルヒットとかにすると結構ね盗塁してくれて大体成功します。僕が見た中で盗塁失敗するのなかったかな。うん、足も速いんでね、まあなかなか優秀ですっていう感じで、まあじゃあ次ね、まあランナー置いてとか、まあいろんな想定で試してみたいと思うので、ちょっとカットします。今ちょっと飛ばしちゃったんですけど見てくれましたかね。まあちょっともう一回流しましょう。こちらですね。はい、はい、という感じなんですけど、まあ今小麦が打って永井がエラーしました。はいで塁に出て、次の打席へと押したら小麦が走って、そう盗塁か、盗塁成功しました。はい、なので実質2塁打っていう感じで、まあこういう感じで活躍させることも、できますと。いやこれはね非常に優秀。うん、はい、ということでランナー溜めた状態で小麦に回せました。そしてシンデレラハーモニー打てるんで、ちょっとここでね打ってみようかなと思います。はい、でシンデレラハーモニーもう一回おさらいしておくと、で今満塁なんですよね。で、こちらですね、発動すると三振率下げて、敵捕球率も下げて、長打率上げて、ムード値上昇っていうのを、発動することができるんで、ちょっとこれでヒット打てるのかやってみましょう。ほい、かわいい、お、はい、最高。さあ、まあホームランこそ出ないんですが、まあ、確実にねヒット打ってくれます。はい、なので、まあ、確実に得点入れたいなっていう時は非常にね
もう助けになるというか、もうほんまにありがたい存在、はい、最高です。でこれでムード値も上がるんで、もうこっから連打続きますよね、こんな感じで。うわ最高ですよ、ほらハイコールド。いやこの小麦優秀やで、ほんまに。はい、という感じで、まあリーグマッチでもしっかりと、活躍することができますね。うん、ということが分かりました。はい、じゃああとあれやね、あと紹介できたのはランナー出てない状態で小麦の、シンデレラハーモニー使うとどうなるかっていうのもちょっと見たいんで、まあじゃあもう一回行きましょうか。はい、ということでですね、ランナーなしの状態で小麦まで回せました。でミート重視も打てるんですけど、ちょっとここねステータス下がってますっていうのも、相手のラッキー封じの奥義が発動してますね。投球時たまに敵打者の運を減少させ、ミートを超大幅に減少、パワーを少し減少させるっていうのが発動してしまってるので、まあこんな感じになってるっていう感じですね。まあこの状態でシンデレラハーモニー発動させてヒットを打てるのかっていうのもちょっと見ていきましょう。はい、いきます。ほい、おお打てましたね。いや優秀やね、マジで優秀。はい、ということでね、3回戦も見事勝利することができました。これは強いなと、もう言わざるを得ないよなということでですね。じゃあね、あとラスト1回やって、まあなんかその時に応じた小麦の使い方で、試してみて、まあどんな感じかっていうのをね見ていきましょう。まあ今ね小麦活躍してますけど、これね調子普通でこれですからね、皆さんそこだけちょっと忘れないでおいてほしい。なので小麦調子もっと良かったらもっと強いですからね、これそれが面白いところ。あ、三振やった。じゃあ次の小麦までカットします。はい、ということで2打席目小麦ですね、ランナー2塁に、ともっちおるんですけど、まあこれどうやろうな、特にシンデレラハーモニーを使えるタイミングではないんで、ちょっと打ってみましょう。はい、あーあかんか、ダメでしたね。まあこういう時もありますね。うん、はい、第3打席小麦ですね、ちょっとここで一発打っときたいけどどうやろう。おお、スリーベースとかも打てるん、びっくりした、急に打つやん。ちょっとここあれやな、鈴鹿が得点してほしい。あ、ダメでしたね。はい、で、野崎ちゃんはあかんのかい。はい、第4打席小麦ですね、ここちょっとヒット打ちたいけどどうやろう。エラー、あーオッケーオッケー、エラー狙いましたね。さあこれ盗塁してくれへんかな。ヒット打てました、オッケーオッケー、いいねいいね。いやー頼む、白の目、おーホームラン、ナイスナイス。これ小麦がヒットで出たんでね、ランナー貯めてからの篠の目ホームランということで、これは優秀ですね、最高。さあ、最終打席ですね、小麦でここでちょっと1点差怖いんで打っときましょう。はい、さあ打てるかな。おー打てましたね、しっかり、オッケーオッケーオッケー。盗塁とかしてくれ、盗塁してくれんな、なかなかしてほしい時にしてくれんな、これで満塁で、まあ篠の目ホームラン打て。アーツベースオッケー。はい、ということで、いやあの試合後半の小麦強いな、やっぱシンデレラハーモニー使った時の小麦はね大体ヒット打てますね。まあ打てない時もあると思うんですけど、いやーこれはね優秀だよ、あのヒット欲しいとこで確実にヒット打ってくれるっていう。はい、という感じで使ってみました、 UR 小麦ちゃんですけど、いかがだったでしょうか。まあこんな感じで、まあ、ちょっとねあの最大の、究極完全体小麦にはできず、調子も普通やし、信頼度もなんか微妙やし、あのちょっとね完全体の状態でね、動画撮れなかったんですけど、まあそれでもですね、ミート、SSS++ になってたんでなかなかねいいんじゃない。で見てもらった通りね、なかなか活躍できてたんで、これはねゲットしといて損はないんじゃないでしょうか。うん、これ僕さちょっと前にさ8内のさなんかティアみたいなツイッターで一瞬流行ったじゃないですか、それあったら結構上の方に置くかなっていう感じですね。うん、っていう感じでございました。はい、皆様的にどうですか。よかったらコメント欄にね、この UR の小麦について感想書いていってください。はい、ということで、まあ、これからちょっと僕のね新戦力としてこの UR 小麦ね使っていこうと思います。結構まあ一塁の選手ね結構かぶってるんですよ僕。うん、なんですけど、まあ、それでもねこの小麦使いたいなと思ったんで、まあ小麦一塁確定で、他の選手どっかにベンチに置くか、まあ、他の、守備適正に回すかという感じで使おうかなと思っております。はい、
というわけで今回はですね、まあ、UR 小麦が早い段階で弾けたんでちょっと使ってみた、やってみました。まあこんな感じでね、毎回 UR を使ってみたみたいなね出せたらいいんですけど、まず UR を弾けないといけないんでまあ UR 弾けた時はこんな感じで、やろうと思いますのでよろしくお願いいたします。はい、で、最後にですね、UR 小麦ゲットできる期間なんですけど、1月27日の16時59分までとなっております。はい、ということで、まあこの動画を見てね、小麦欲しいってなった方はぜひ、この期間までに引くようにしてください。よろしくお願いします。ということで本日はこの辺で終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価の方よろしくお願いします。ツイッターもやってます。ツイッターは概要欄に貼ってますので、ぜひぜひフォローの方よろしくお願いいたします。ということでまた次回の8月のシンデレラ9でお会いしましょう。以上、チョスミナミスイさんのチョスでした。バイバイ。